クの島というか、ことでハッピーアイランド、自分もそう思ってましたね。自然が豊かで波が豊かで本当すごいいいとこに生まれたなっていう。福島のサーフシーンは他の県にも負けないぐらい波もいいし、本当みんな笑顔でいい波に乗って本当楽しんでるっていうか。今から、いつも週末にサーフィンをしている、北泉ポイントサーフポイントに行きます。サーフィンを始めた年は中学3年生の頃です。前の職業はサーフィンで着るウェットスーツを作ってました。それと奥さんと2人でサーフショップを経営していました。そのサーフショップは震災があって地元の海がちょっと入れなくなったので一旦閉めました。自分の想像してた未来っていうかともだいぶ計画もあったんですけど、かなり変わってしまったっていうのは感じてますね今は。今の職業は大型ダンプで、運転手なんですけど、いち早く地元を元に戻すっていうのが頭に浮かんだんで、震災で海岸の砂がなくなったり堤防がなくなったところに採石を運んで元に戻す作業をしてます。福島のサーフシーンは、基本的にもう他の県にも負けないぐらい波もいいし、コンスタントに波もあるし、サーファーのローカル同士のそういう波の取り合いとかもあんま少ないですし、アットホームっていうか、全てのサーファーに対して結構ウェルカムみたいなとこがあるんで、本当みんな笑顔でいい波に乗って本当楽しんでるっていうか、日本の中ではすごい波にパワーもあるしサイズもあるので、そういう面では海外に負けてない部分もあるのかなと思いました。一番最初そうですね、地元の大会とかで少しずつ勝てるようになって、北泉海岸の全日本選手権で決勝に行けて、3位入賞したのが一番最初のその大きい大会での成績ですかね。でその全日本選手権で3位になった時に、4番ぐらいまで入ると世界大会に出るっていう選考に選ばれて、そのアマチュア枠でそのアジアビーチゲームスっていうIOC 公認の大会に選ばれて、その時に入賞したのが銅メダルだったんですけど、その時が自分のピークにサーフィン頑張ってた時期なのかなっていう。
福島のこの海岸線っていうのはサーファーたちにとっては本当にもう天国のような場所だったわけですね。サーフィンを知らない人たち、しない人たちにとってはそれが素晴らしい価値であるということに気づいてなかったわけですね。なのでまずは町の人たちを含めてこの海が素晴らしいということを分かってもらうような活動を進めていきました。そのために NPO を結成をしてさまざまな大会や町の人たちにサーフィン体験をしてもらいました。 NPO のハッピーアイランドサーフツーリズムなんですが、ハッピーアイランドは幸福の福で、アイランドは島なので福島と、サーフィンを中心にしながらサーフエリアを使って町を盛り上げていこう、町の価値を高めていこうという意味が込められた名前になっています。我々がこの活動を進めていった年度っていうのがちょうど2003年になるんですが、サーフィン大会の誘致だけではなくてサーファーとして南相馬に移り住んでもらおうという計画をしておりました。南相馬市北泉海岸、年間7万人のサーファーが訪れる今や日本でも有数のサーフポイントとして知られています。サーフタウンっていうのは海を年中安全に使える、サーファーだけが楽しむ場所じゃないんですね。そのツーリズムの価値っていうのはものすごく大きいものだと思います。今現場で今ちょうど津波来たところで、高台から、無理しないで、震災っていうものが我々に与えた影響は非常に大きかったと思います。もし震災がなければ福島は間違いなく今回のオリンピックのサーフィンの競技地として本命になる場所だったと思います。ここは自分が震災が来る前に住んでた家の跡地です。ここに納屋があり、家があり、そして山もありました。ここの今のここの自宅があるところから海までの距離なんですけど、700、800メーターぐらいの距離かなっていうのは思いますね。ここに自分はその時いなかったんですけど、自分のお父さんがここで家で作業をしてまして、松林がいっぱいあったんですね。その松林の上を越える津波を見て、あ、やばい、本当に津波が来たんだっていうのを確信して、近所の人たちをみんなに声をかけて、自分の家の裏山に駆け上って津波を見てました。津波が自分の家の1階部分をぐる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 こう津波が飲み込んでいく姿を見て、ここにいたんじゃ本当自分たちも危ないということで、さらに山の奥の方まで逃げて助かりました。国が買い上げて、ここにはもう建てれませんということで、今のこういう状況になっています。自分の奥さんにもお腹の中に子供がいて、もう震災の1週間後には子供が生まれる状況で、もう生まれるからって言っていろんなものをベッドを用意したりとか、子供用品の服を用意したりとか、全てのものをここに整えて生活できるはずだったんですけど、震災が起きて3日後に自分の子供が生まれたんですね。でその時は本当に福島に本当はいたいけど、子供のことを考えると将来に何かあったら困るからっていうことで一回新潟に2年間避難することになったんですけど、でもやっぱりちょっとずつ地元で復興が始まったり除染が始まったり、震災当時よりもかなり
線量も下がって、今のタイミングだったら子供が戻っても育てたりとか生活できるんじゃないかなと思って覚悟を決めて、自分たちが地元に戻って復興しなかったらもう福島の未来はないなと思ってサーフィンをしたりとかっていう、その未来に向けてちょっと動き始めたんですけど。まずはこの福島の海岸線、海をですね見てもらいたいと思います。震災によってさまざまなダメージを受けた場所ではあるんですけれども、同時にそれはこれから作り上げていける場所なわけですね。残念ながら本線をですね、持ってくるということは難しかったわけですけれども、予選に関しては福島でやりたいなと考えています。福島でサーフィンの予選を開くとなると、やはり放射線の問題っていうのがどうしても避けて通れない問題です。でこれにつきましては、市もあるいはサーファーも独自に測定をしています。で自分たちの中で一つの基準を持って安全だと考えてはいるんですけれども、これについてやはり難しいと考える人は少なからずいるのは仕方がないと思います。今日は久本先生と一緒に、ちょっと新しい放射能が出てないかちょっと調べることになりました。いや、基本的には心配はないんですけど、いい方向に向かってるのかなっていうのはあるんですけど北泉ポイントのまあでも常にやっぱり放射能は流れてたりとかしますので、定期的に測ったりとかするのがすごい大事だなとは思いますね。いやでも久しぶりだからね、やっぱり自分たちの目で確かめて、自分たちで本当に安全かどうかっていうのをやらない限り自分たちのホームグラウンド戻らないので、空間線量なんですけども、このビーチの線量は今 0.03 から 0.04 マイクロシーベルトっていうことで、震災前の全くナチュラルなレベルと変わってません。でつけてみても分かるように砂浜も全く震災前と同等のレベルです。 0.03 から 0.04。 はい、ここがいいかなよいしょ。数値もずっと安定してるから、本当も昔のまんまです。震災直後はやはり線量も高かったし、不安で入れないっていうのがあったけど、それから1年経って線量が落ち着いてきて、で3年目までは線量以上にまだ行方不明の方とかいろんな人たちがいる。日本人としてそういう人たちを敬って、でその人たちの魂が落ち着いてから海に入ろうっていうことで、震災から3年経ってサーファーたちはどんどん昔に戻そうっていうことで集まってきて、また入り始めた。この北泉海岸っていうのは、この地元の人たちが本当にこの海が好きで集まってた場所で、何よりもこの町を象徴する一つのポイントだったんですね。でそれがその震災があって一回我々これを離れなきゃいけなくなった時に、やっぱりこの町で本当に大事なのはこの海だっていうことで、それがあってこの町っていうのはまた再び蘇るんだろう。一番最初にこの町に戻ってきた若者はサーファー。福島には本当いいことがあるっていうか、本当ハッピーアイランドだなと思ってたんですよね。自然が豊かで波が豊かで、本当すごいいいとこに生まれたなっていう。原発がちょっとああいう爆発してああいう状況になって、本当はハッピーアイランドなのに、すごい福島っていうのがこう見方が日本でも海外でもこう悪いイメージがちょっとついちゃってるのかなっていうのはちょっと今思ってますね。も
元通りになるっていうのはもう本当難しいことだと思うんですよね。でも自分たちがここに住んで未来のそのハッピーアイランドになるために役割があるんじゃないかなというのは今思ってますね。